電気を発生させて、また脳まで飛ばして、で、どこが異常があるんだって分かるようになってるんですね、仕組みとして。うん、では、この痛みを感じる神経のこの先端、先っぽが、この体の中のどこにあるかって、ご存知ですか、ね、もっと難しくなりましたね。ヒントで言うと、髪の毛とか爪は切っても痛くないじゃないですか。ただ痛いっていう神経は入ってないんですけど、体の中だったらどこにありそうです。ちょっとわかんないですかね。実は筋肉の中にあるんですね。うん。あと、その痛みを感じる神経の先端っていうと、筋肉、腱、靭帯、膜などの名前の付く場所にあるんですね。だから、こう、急にお腹痛くなって、こうトイレ行ったら、下痢だったとか、っていうのとか、こう、足もつってもつけないぐらいの激痛走るとか、もう油汗出るような痛み。そういう痛みを感じる、急性痛を感じる神経の先端っていうのもあれば、半月も1ヶ月も1年もずっと長い間、ずっと痛いんです腰とかっていう風に、長い間痛いをお伝えする慢性的に痛みを教える神経の先端。今日は皆さん慢性的な方なので、慢性的な